放浪者スカラマッシュが来ます。で、まあ、情報一枚一枚追ってきます。神の目が風です。命の星座が老格座、武器放棄所属なしですね。所属なしっていうキャラクターは多分スカラマッシュが初めてじゃないかな。なんだかんだでカズハとかもある意味所属なしなんだけど、カズハは北斗のとこに所属してて、ガチの所属なしはスカラマッシュが初めてじゃないかな。マジモンの放浪者ですね。南十字戦団か、そうだそうだ、カズハの所属は南十字戦団で、まあ、北斗の所属になってるんだよ、まあ、稲妻からは、まあ、逃げてきてね。ガチの所属なしは初めてでさ、これもスカラマッシュエモいなって感じがします。空中の機動能力と戦闘能力を合わせ持つ遠距離型アタッカーです。だからまあ原神初のガチの立体機動、まあなんだかんだでウェンティは空雰囲気作れるし、カズハも空飛べるし、まあ、ショーもそうだね、ジャンプ力上がって 3D っぽく戦えるキャラはいたけど、まあ、ガチで縦横無尽に縦横斜め高さグワグワ動けるキャラは初です。スカラマッシュ絶対楽しい。スキル使って空中へ飛び上がり、原神あるある固有名詞の意味がわからない、まあなんとか状態に入って空母力を獲得と。で、まあ、空母力ある意味燃料ですね。燃料が尽きるまで放浪者は空中を移動でき、通常と銃撃が空母負傷弾と空母風刀回に変わり、与えるダメージと影響範囲がアップするということです。はい。元素爆発は風元素範囲ダメージを複数回与えることができ、爆発が空浮いてても使えるってことですね。はい。で、素材が出ました。風元素のターゴイズ、ルッカデバータタケ、稲妻の刀のツバで、調査員英語ドレイクのコア、天賦が特業をツバ、スカラマッシュの中ボス素材ということで、ちょっとやばいね何がやばいって、みんなは何がやばい。まず私は調査員英語ドレイクをちっとも倒してなかったから、まあ、9個しかコアがないから、まあ、これを3日以内に46個集めなくちゃいけない。やばいね。ルッカデバータタケさ、62しかないんよ。もっと溜まってる人いると思うねんな。コレイが 3.0 で実装されて、コレイがルッカデバータタケで、ルッカデバータタケ使うの2人目でしょ？結構やばい。それで、まあコレイが実装されて結構時間経ってるんだけど、現時点で62で。3日だからやばいな。多分リスナーさんのとこ入ったりしないと多分溜まらないんで。あーって感じです。これでファルザンもルッカデバータタケだったりしたら泣くわ。なんだかんだで稲妻の刀のツバも大変なんじゃない？素材のこのツバ。結構ドロップ渋いんよね。結構刀の唾使うキャラはそれなりにいた気がするので、まあ、結構みんな大変かも。私もなんか稲妻の時唾不足で最初の方を苦しんでたから、まあ、最近原神始めて稲妻あんま回ってないよっていう人は唾不足になるかもしれません。今のうちに集めておいてください。じゃあ天賦見ていきます。通常攻撃半部名言、あ、めっちゃ楽しそう。なんか初めて見たときさ、リーグオブレジェンドのエズリアルみたいやなって思ったんだけどさ、めっちゃかっこよくない？射程長すぎちゃう？通常攻撃3だ。1、2、3。ね、この地面からブワーって浮き上がるやつは銃撃か。発生早そうやね。めっちゃ楽しそう。スタミナ消費50だと思うから銃撃ポンポン撃てないとは思うねんけど。あー、楽しそうやな。風元素範囲ダメージだね。あれ、爆発は範囲ダメージで通常攻撃は範囲じゃないのかな？ちょっと見た感じ、宵宮チックな感じのキャラになるのかなとは思うんですけど、遠距離アタッカーといえば。まあ、浮いて戦うのは絶対楽しいよね。特に見るものではないな、通常攻撃は。次です。元素スキルかな。歯が風刺かか、大気の力を凝縮し、その力を借りて大地の束縛を振り払う。浮くって書きゃいいのに大地の束縛を振り払うとかいうかっこいい書き方してるわ。中二病やな。周囲に風元素ダメージを与え、空に飛び上がってなんとか状態、まあ、浮く状態に入る。空母力を消費し、燃料を消費して浮遊状態を維持する。ダッシュするとき追加で空母力を消費して空中を素早く移動する。この時多分無敵入るね、ダッシュだから。原神ってダッシュして前傾姿勢になってる間は無敵入るから、無敵が多分入って、長押しによるダッシュは持続的に空母力、まあスタミナを消費し高速移動を維持する。この効果はダッシュにとって変わる。ジャンプすると追加で空母力を消費して浮遊する高度を上げる。長押しによるジャンプは持続的に空母力を消費し高度を上げ続ける。まあ、マジでエイペックスのバルキリーとかオーバーウォッチのファラですね。燃料消費して浮かび続ける。で、さらに浮いたり前後に移動するときとかはまた持続的に燃料を使うって感じか。これ2枚目です。元素スキルの解説2枚目なんですよ、これ。浮いてる状態にあるとき、放浪者は落下攻撃を行うことができない。はぁ、タルタルと一緒か。まあ、タルタルがなんで落下攻撃使えないのかちょっとわかんないんだけど、双剣のときは落下攻撃使えないんですよ。まあ別にあんま影響ないけどね。通常と銃撃はそれぞれ空母負傷弾と空母風刀回路と変わり、与えるダメージ及び影響範囲がアップする。影響範囲ってどういうことだ？あ、範囲攻撃だ！あ、わかりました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 。はいはいはい。攻撃範囲広がってるってこと？こっち通常攻撃だけど、どう？これ通常攻撃シャカシャカしてますけど、こっちと比べたら、元素スキル発動中の空母風刀弾とか風刀回は、あ、範囲広がってるわ。なるほどね。
カズハと組み合わせたりとか、ウェンティと組み合わせて吸い込んでまとめてぶった切るっていうのはありなのかな。悪くはなさそうだね。範囲攻撃だから一箇所に固まってたら全員に当たるだろうし、ダメージもちょっと見た感じちゃんと出てるような、おもろそう。それぞれ通常ダメージと銃撃ダメージ見なされる。なお空母風投下用、あ、銃撃のスタミナ消費50ないんですね。あ、だから素の状態の銃撃はスタミナ消費多分50あるけど、まあ、元素スキル発動中はスタミナ消費がないんだ。あ、いいね。じゃあバンバン空母風投下使いまくっていいんだ。おもろくないですか。引くべきかって聞かれたらね、多分スカラマシはね、引かなくていいと思う。いやでも探索は人権だと思うけどね。スカラマシの現状の評価は、アタッカーとしての性能は、まあ、多分良い宮とトントンぐらいだと思う。良い宮は蒸発反応とかベネットとか組み合わせたらもうめっちゃ火力上がるじゃん。まあ風元素アタッカーだから、そこら辺はやっぱり元素反応による火力アップはしづらいかな。良い宮よりは火力出るけど、ちゃんとしたパーティー組んだ時は良い宮より火力低いと思う。だからアタッカーとして火力出す面としては、まあ別に絶対引かなきゃいけないってわけじゃないけど、空飛べるのって探索において人権だから、めんどくさいところにあるルッカーでバータ竹集める時とかは使うし、まあ楽しそうだしね。私は引くわ、絶対引く私は。まあ任せるよ。まあライデンの復刻来るし、ライデン優先する人は悩むやろうな。次です。元素爆発です。君ごときが僕に逆らうのかだっけ。あー、なんかダメージめっちゃ入ってるわ。あ、これ連続ダメージなんや。単発効果力やと思ってた。ドーンしてズババババーンなんや。気持ちよさそう。大気を圧縮し、あらゆる煩悩をチリとする空洞を生み出し、ゴミどもをまとめて踏み潰す。複数回与える。元素スキルの状態の時は爆発使ったら解除されて地面に降りていくんだね。爆発メインってわけじゃないけど、空母力切れた時のフィニッシュとかとして使うと強いんやろな。パッと見た感じ重くはなさそう。40っぽくない？すぐ溜まってバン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 爆発回していけるタイプなように見えるけどな。演出とか。まあ、40、60ぐらいやろな。80には見えないこれ。80だったらどうしよう。演出の量とかカットインとかはダメージの発生的には40、60だね。バンバン溜まったら楽しそうやな。元素爆発はね、軽い方がね、カットインバンバン見れて楽しいんだよね。ちょっと楽しみです。こっからまた難しそうなことが書いててね、こういうテンプです。主玉、羽化かな。元素スキルを発動時、水、炎、氷、雷に触れると触れた元素をもとに、以下のバフがかかる。あ、水元素を触れた時は、空母力が20増える。炎に触れた時は攻撃力3。あ、回収率 20?俺は、やりすぎな気がするけどな。攻撃30も結構やばいけどね。これ攻撃30も十分強いけど、回心率20はやばいな。え、これいつまで続くの？空母力なくなるってか、元素スキル解除するまで ずっとか。氷うまいな。氷元素を拾いたいね。なんとかしてでも。チーム編成に氷入れた方がいいのかな。回心率 20% は美味しすぎますね。雷に触れた時は通常銃撃が敵に命中した後、元素エネルギーが 0.8 ポイント回復する。0.8 ポイントか。で、0.2 秒だから、ほぼ通常当たったら 0.8 ずつ溜まるようなもんだから、1秒に4溜まるとして。爆発40臭いな。80だったら0.8 回復しても、スズメの涙っぽいしな。氷元素の拡散の旨味がでかいっすね。どれ拡散しても結構効果強いので、スカラマシュ、ファルザンってチーム編成組むとして、何らかの元素キャラはチームに入れた方がいいのかな。氷共鳴とファルザン入れたらベネット入らない。どうだろうな。スカラマシュね、生物でダメバフめっちゃ稼げて、攻撃力ちょっと足りなくなりそうだから炎キャラは入れたいんだよな。まあ、ベネットは入れたいんだよな。突破ステータスにもよるしな。回収率20はちょっと熱いっすね。まあ、でもどれ拡散しても強いっす。ストーリー、自己紹介など必要ない。なぜなら常人が彼のことを知る機会などないから。放浪者は彼が自分の立場を表現するのに最も適した言葉だ。原神の公式サイトでね、もうスカラマシュのボイス聞けるんですよ。これ原神公式サイトなんですけど、キャラクター。ダンディライオン騎士ジン、入隊させていただきたい。いや、私このサイト大好きでね。ここのさ、キャラクターのボイス、片っ端から聞いてるだけでワクワクするやん。で、ここにスカラマシュ増えたんだよ、確か。あ、いるわ、いるわ。これボイス3種類聞けるからね。めっちゃいいよ。起きて。もう朝だよ。なんて。まさか僕がこんな感じに起こしてあげると、思ってないよね。っていうのが確か、画像。これ、おはようだ。起きて。もう朝だよ。なんて。まさか僕がこんな感じで起こしてあげると思ってないよねっていうボイスが先に聞けるんで。まあ皆さん、ぜひね、寝るときとかね。朝起きたときか。聞くといいんじゃないですか。あと2パターンあるはずなんよ。聞こう。言い方がきついかい？ただ本当のことを言っているだけさ。はあ。それを受け入れられない者こそ、もっと自分の問題を反省した方がいい。アラームにした、クソ。僕を知ろうだなんて、珍しいね。面倒を招くかもよ。
おー、ツンデレやな。ツンデレ？ツンデレかな。え、でもやっぱり起きてもう朝だよが一番ボイスとして強力だな。俺目覚ましボイスにする人いるやろな。ちょっとおもろいわ。笑ってます。スカラマッシュが仲間になる時の魔人任務がちょっと楽しみかなっていう風には持ってます。あと他にも新情報出てるんでちょっと追っていきましょう。新武器フライトゥーラの記憶。あ、攻撃力高いの偉いな。氷元素拡散した時にさ、回心率 20% 上がるってなると、まあ回心も結構余裕あるわけで、基礎攻撃力高いの嬉しいな。通常攻撃速度も上がる武器です。ただまあこれスカラマッシュ専用だしね。マジレスすると今の放棄キャラ、まあ、エンヒとか、まあ、ヤエミコとか、まあ、モナとか、通常攻撃メインのキャラはいないので、両校もクレイも通常スキル爆発、全部使っていくキャラだから。現状、スカラマッシュ専用武器ですけど、効果自体はちゃんと強いし、引いてもいいのかな。星4のスカラマッシュに合う放棄ってなると、流浪学章は全然合うだろうし、甲虫日月とかになってくんのかなとは思いますけど。まあ、最後に、じゃあスカラマッシュのね、今日公開された PV 見て、スカラマッシュのストーリー、今日の昼に公開されたやつです。僕はまた、心を失った。めっちゃ泣けた。これ全身の皮膚が焼けるようだ。このまま灰になるのだろうか。神の心だけは、それだけはってやつよね。これ心が欲しいの？じゃあこの物語は聞いたことあるかな。あるおもちゃの兵士がいた。彼の願いは、うん、踊り子の人形とずっと一緒にいること。でも兵士には心がない。なぜこんな感情を抱くのかわからなかった。やがて持ち主が兵士に興味をなくすと炉にくべてしまう。おお。兵士は炎の中から人形を見つめ続けた。翌日その燃えかすから小さな心が見つかった。いや、おかしいけどねこれ。心ってなんやねんって話だけど。けどそれは心の形をした灰だ。本物じゃない。でももしかしたら灰の中から心が生まれたのかも。俺頭から落っこちてんだよな、スカラマッシュ。こうもあっさり死んで、うん、僕との約束を破るなんて滑稽だな。灰の中には何も残っていないじゃないか。おお。僕もあの炎で燃えてなくなればよかったんだ。いや、この世に生まれ落ちて来なければ。ここで来るんだよ、放浪者が。はあ、はあ、この世に生まれ落ちてこなければ、それが君の願いか。ちょっとここ結構考察する余地が多分多いと思うんよね。おもちゃの兵士がいました。で、兵士の願いは踊り子の人形と一緒にいることですっていうのがあったじゃないですか。これどういうことなんだろう。人形っていうのはもろに、まあ、スカラマッシュのことだと思うねんけど、この踊り子の人形はライデン将軍ということでいいのか。こっちの兵士はスカラマッシュ、国崩しってことでいいんすかね。で、持ち主は興味をなくして捨てたっていうのは、ライデン A がポイってしちゃったみたいな。っていうのでいいのかな。ちゃうやろ。ちゃうか。これ童話か。アンデルセンの鈴の兵隊。元ネタがあって、まあ、それに近い話をしたってことね。特に関係ないか。海外の童話ね。なるほどね。確かに。全然、デザインが、稲妻じゃないもんな。関係があるストーリー出しただけね。深読みか。でも重なってはいるよね。持ち主が興味をなくしてポイってしたっていうのは、モルにライデン A がスカラマッシュポイってしたのと繋がってるし。この僕との約束を破ったっていうシーンは、魔人任務でスカラマッシュが喋ったところとも一致してるんだけど、ここ、もうちょい説明欲しいじゃん。いや、これが魔人任務で、ちゃんと拾われるといいなって思います。人形泣いてる。泣いてるね。感動したわ。感動ってか、ちょっと楽しみっすね。ライデンなんで許されてんの？なんか事情はあるんじゃねえかな。